皆さんこんにちは。合同会社ビューティーライフのコンサルタント部主任吉澤陸です。本日は自社分析ですね。何よりも自社の強みと弱み、組織力というのを、やっぱり経営者は把握しておかないといけないと思います。市場規模、生産能力、市場シェア、もちろんこういったものはどういった、業種でお仕事されているのかによって異なると思うんですけれども、必ず必要になってくるのですね。そして人材組織、財務力、購買力、販売力、これらを吟味して分析した上で自社の強みというのがさらに見えてくると思います。続きはセミナーでお話しさせていただきます。